自分の仕事を俺に押し付けないでよ。待って、別にできないとは言ってないでしょ。この程度の仕事ならパパッと終わらせちゃうから。今日はいい天気だね。一緒に何かするかい？何もしないでそばにいるだけも俺は全然構わないよ。君と一緒の時は君の好きなものを食べたいな。当たった！あの王子、いい人みたいだな。いや、なんでもないよ。ただ最近なんだかシャロと結構距離感を感じちゃってね。少しだけ寂しかっただけだよ。一緒に遊ぶ？これ結構面白いよ。お菓子いらない？俺ちょっと買いすぎちゃって。個人的にはこれとこれとこれがおすすめだよ。見慣れた服かもしれないけど、この方が安心感が湧かない？ごめん、あまり気にしないで。え、もう終わった？どうしたの？確かにちょっと暑いね。かき氷でも食べに行く？それとも泳ごうか？どっちにしろ俺は君と一緒にいるよ。物より気持ちか。やっぱりちゃんとお返ししないとな。この戦いいつ終わるんだろう。もう一回！お互いを不幸にするだけなのに、話し合いで解決できないから武力に訴えるなんてひどいやり方だと思わないかい？また脳内で宿命の対決とやらをしているの？っておいシア、俺はパシリじゃないぞって。ねえ聞いてる？見てみたい屋台がたくさんあるな。君はどれから見ていきたい？決めちゃっていいよ。本当にいいの？俺にこんな高級なものを。また新しい一年がやってきたね。ずっと応援してくれて嬉しいよ。手法の弾は残り。俺はあの子のそばにいられればそれだけで満足さ。もちろん君のそばにいるのも悪くないよ。かわいい？褒めるんならもっと俺にふさわしい言葉にしてよ。頼りになるとか信頼できるとかさ。整備しに行くのかい？俺も手伝うよ。冷静に。一人は寂しいよね。特にこんな日は。仕方ない。今日は俺が君の相手になってあげるよ。待って、よくわからないけど、これは合法なものじゃないよね。あとは俺に任せて。また始まるのか。いや、早く終わるといいね。これはいいね。もし最初に話し合えたなら。今回は負けないよ。このまま終われれば。
俺を呼んでた？ごめん、ちょっと集中してたんだ。どうかな？変なところとか似合わないところとかない？好き？君がそう言ってくれるならこの服でいいか。いつもお世話になってるから、たまには俺におごらせてよ。隙を見て速攻に転じるのが戦術の基本だよ。俺らにとっても相手にとっても意味のない戦いなら少しでも早く終わらせたいからね。ロックオン。なんでシャロと一緒にいるのかって？当たり前でしょ。あの子は俺の命の恩人なんだから。まあまあ、もしあの出会いがなかったら今君と話してるのは俺じゃなくて別の美少女だったかもしれないよ。あれ、ちょっと残念だった？まだ気を抜いちゃダメだ。今の俺はただの賞金稼ぎだ。過ぎたことはもう気に病まなくていいんだ。時々思うんだ、もしみんなが一斉にサボったらこの世界に争いはなくなるんじゃないかってね。やあ、また会ったね。今日は何をするんだい？君に黙ってプレゼントを用意したんだけど、気に入ってくれるかな？もし気に入らなかったら言ってよ。別のに変えるから、遠慮なく言ってよね。これからは君と一緒か。俺はアルト、よろしくね。君もシャロのことを知ってるのかい？彼女はいい子だろ。まあちょっと騒がしかったり忘れっぽかったり、肝心な場面で適当にやり過ごそうとしたり、まあとりあえずいい子だよね。うん。君のおごりならいただくよ。ありがとう。一点突破。いつの日か誰も血を流さずに解決できるようになればいいな。もっと頑張っていれば。へっへっへ、サンタさんのコスプレをするのは俺だ。どう？似合ってない？もしかしてがっかりした？俺にこれを本当に？いや、嬉しいって言えばいいのか、なんて言えばいいんだろう。みんなは気にせず進んで。ここで息抜きでもしない？今度はどんな人に出会えるか楽しみだね。練習試合？勝負するなら俺もそう簡単に負けないよ。